はい、仮面ライダー太陽ですということで、ね、前回の放送がまあ1話にまとまったらしいけど、うん、そうだね、前回の1話になったね。ちょうど50分だか1時間だかぐらいになったんです。その回の次の日に我々はばあちゃん家でご飯を食べて、うん、まあ、あの奇怪な動画を作った時だね。そう、あれも編集はしたんだよ大体。アイマスドンジャラやったり、しりとりとか、キャモノフレンズとかね。そうだね、しりとりだけまだなんか最後の方になんか音声に編集が必要な気がするから。そうね、ちょっと止まってるけど、うん、いやービルドもうあと2回で終わるわけだけどさ。そうだね、あ、まああと2回で終わるにあたって今後ジーニアスがどれぐらい活躍するかだよ。あー、まあそうね、活躍してないからね特にジーニアスな。ここまで活躍しない最終形態ないよね、なかなか。まあそっか、うん、出番自体が少ないやつとか、まあ、クーガとかいろいろあるけどさ、ジーニアスは出ても出てる上に負けてるっていう、なんかこう何だかんだ両方負けてもないのかな。でも敵と均衡を保っちゃってると思われるよね。あの割と出て直後にさ、あのバトローグにボーられかけてたのはちょっとやばかった。ああ、だから、ね、あれも彼はサイボーグだから強いのでしょうがないんだよ、っていうことだよね今となってはね。彼にジョーカー技みたいなのが効かなかったのも、まあ、サイボーグだから。それさ、本当にそこまで考えて作ってたのかな。絶対後付けだね、たまたまだよねきっと。多分あのあらすじかなんかでサイボーグっつってたの受けたからさ、後で付けたやつでしょ。あー、なるほどね、うん、だって仮面ライダー普通さ、撃たれて崖から落ちたところで死なないじゃん人。そうだよ ね、わざわざそこでさサイボーグっていう設定を出す意味も本来はないからね。あれな、ビルド最大の謎だけどさ、うん、あのあらすじの なんていうのこうノリのあらすじと本編は一応こう同じ世界というか、あらすじで言ってることは本編の人たちの記憶にも残ってるってことがたびたび ね。そうなんだよ。前もさ、なんかあったんだよ。なんかあったよ。で、今回もあのサイボーグの話した時に澤さんが、あれ本当だったんだって。しかもあのセリフ別にさ、あのあらすじに言ってさ、バンジョーとキリュウセットって言ってなかったっけ？いたっけ？女。サイボーグの時。いや、その時別にあらすじには参加はしてなかった。してなかったね。してなかったけど知ってるってことは、もうあれだよ、みんな聞いてんだよ、あの場で。つまり、あれだよ、毎回みんなこう、前回までの仮面ライダービルドはって喋ってるんだよ。うん。本編の人たちが。そうだね。あの、だから北斗の首相とか出てきた時あったけどさ、あれもいたんだよ、あの場に。それだ、思い出した。あの、擬音みたいなやつね。あの、これがなんとかのズドドドドか、つって。うん。あの、あらすじで言ってたやつね。ああ、なんかこう今仮面ライダー、我々の仮面ライダーローグの方が勝ってるぞっつって、うん、何言ってんだあんたはっつって、これからなんか俺がパワーアップフォームでなんかギュインギュインのズドドドドだっつって、なんだそれはっつってのを本編でこれが、うん、そうなんたらズドドドドかっつって、うん、あれもさ、あのあらすじでやってる分には全然面白いと思うんだけどさ、うん、本編でやるのあんまりなんかさ、ね、あれどういう設定なんだろうね、うん、あらすじと本編が絡んじゃってるのは。あのあらすじをみんなで見る回もあったじゃん。そうね。あれがまあつまらなさのピークだったよね。あの辺がこうちょっとビルド狂ってきたなっていう、うん、いよいよダメかと思ったよね、あの辺の時は。だって先週か先々週ぐらいまでビルド本当にこのままもうダメな感じで終わるかなっつって、うん、危ないとこだったよ本当にね。だからあの2ヶ月間ぐらい全部見なくていいもんだよ正直。なんかね、時間の無駄だよあれ。だってなんかあったら、あの2ヶ月ぐらいで、いやあんまなかった、停滞してたよ、ね、6月7月あたりきつかったよ。5月も結構きつかったけど、なんていうかさ、珍しいことにさ、ああ我々って別にあのネットの評判とか見ないでこの放送でこういう感想を言ってるけど、まあね、ネットの人の感想が全く一緒なんだよ。あ、そう、我々と同じタイミングでつまんないっていう評価が目立ち始めて。ああ、確かにそうだね。で逆に我々と同じタイミングで、あ、最近つまんなかったけど、よかったってなってたから。ああ、よっぽどだってことだよ。ああ。やばかったな、本当に。5月、6月、7月あたりの。あの、親父ビルドあたりでちょっと一回ね。だって、そんなロストボトルとか出てきてねえじゃん、今まで。ああ。出てきてねえのが急に超重要アイテム扱いになってさ。だって、まあ正直言うけど、
今んとこあんまよく分かってないからね、ロストモドルって。ロストモドルを作るにあたって誰に成分ぶち込むかみたいな。人間に入れて取り出すとロストボトルになるんだっていうか、結局、まあ、他のも全部そうなんだろうけど、きっとなんかな、なんかその辺のさ無理やり感というかさ、もっとうまいこといかねえもんかね、あのボトル関連のよくわかんない設定とかさ、ね、ガーディアンとかさ、スマッシュとかの設定も小難しくてさ、うん、正直よくわかんない。だってあれだと、もうあの食玩のアクションエネミーズで、ああロス、なんだっけ、ハードガーディアンか、ああ出てるね、ハードガーディアンが出るって聞いた時に、うん、あのずっとなんでこいつ出んのって思ってた時に、ああああ、ボムの頭に浮かんでたのハードガーディアンじゃなくてハードスマッシュだったの。ああ黒いやつね。そう、だからなんでこんな明るい色で商品化されてんだろうって思って、ああ分かりづらいんだよね。ガーディアンはさ、あの割と見た目がゴツゴツしててさ、うん、着ぐるみも結構作ってるっぽいんだけどさ、ああならその分怪人出してくれよって思っちゃうよね。ああガーディアンつまんなかった。最初は好きだったんだけどね。まあな、普通の服着てる感じとか、ああうん、あのミソラがスマッシュになった時とかもさ、最悪だったね。あの回最悪でしょあれとあのあらすじをみんなで見る回がダメだよ。特にだってさ、何がすごいってベルナーシュは今のところ消滅しっぱなしだよね。いやでもなんかパワーであの映画でさ、映画でねやったから、そうそうそう、あそこでまあ復活してたでしょ。ああの辺の展開もまたこのパターンがっていう感じのさ、アイテム持ってこいじゃん。そうだね、アイテム持っていったらあんなね大変なことになるに決まってんだからさ、なんとかしてくれよみたいなことを思っちゃうよね、どうしても。いやだってこれあのボブは好きだからあんま言いたくないけど、ツイッターのトレンドかなんかに、あの桐生戦と無能とか、ちょっとこう並んでた時あったらしいからね。まあ正直ね、後半はなかなかなんだ。最近ちょっとやらかしが目立つところあるよ、まあ、今週特にやらかしてた気もするけど、天才感ないよね。むしろエグゼイドの方が天才感あるっていうかさ、ああそうだ、2年連続天才なんだね。ビルドってさ、頭いい設定な割にさ、力押しで勝つことばっかりじゃん。そうだね、しかも割と科学的になんのを、なんか科学的根拠のない、パソコンに入ってるデータを見てるだけだもんね。見てるだけだから規定列と同じだよあれ。あの科学の桂木匠をちょっとこう否定していくスタイルだもん。桂木匠もさ、だんだん無能になってきたよね。それ否定しかしないやつになっちゃってさ、最近なんかもう何かについてクズねみたいな、なんか心の中の悪魔みたいな扱いになってるじゃん。ね、消滅しとくやよかったよね。あその方がいい話になったかもしれないよね。あとは任せたって消滅してればした感じだったじゃん、そもそも最初。あのジーニアス出るとき、なぜかね、なんか普通にでさ、セントのもう一人格みたいになっちゃう。親父を信じるなとか、あれ本来はさ、キリュウセントの方があの親父と関わり薄いんだからさ。そうだね、逆になるべきだと思うけどね。だって回想とかでさ、すごいいいお父さんじゃん、うん、ね、あれを経てさ、むしろ何の関わりもないセントよりもあいつをもう信じないみたいな。まあよほどそれぐらいこう人を信じてない人だったんだよって、うん、てか何しに来たか言ってなかったよ、まあ、ここに。そうだね、RX100 っていうカメラをね。そう、でベンチマンがもうケーズ電気にあるのは確認してくれたから、うん、ケーズ電気は4万超えしてたから3万円台で売ってればいいねって感じで、っていう感じだよね、うん、まあそんな感じでね、見てきましたっつって、よし、さよなら。はい、えのきがはらひろなりです。ということでレンジマンおすすめの、そう、 RX100 をね、カメラね、うん、買ったので、これでボブエキスポの画像がもしかしたら上質になるかもよっていう。そうだね、なんだかんだ税込み4万近かったけど、うん、まあそれはそれとして、ね、ケースだと4万5千円ぐらいになるからね。そういうことだよね、うん、ここじゃ結構安かったんだよ。そういうことだよ。そしてまあその高い商品買ったポイントで、うん、これをまあただというか、なんというか、入手できたということで、うん、そうだね、まあまたポイントでまあまだどういうことが分かってもいいだろうし。あれかな、今携帯電話さ、いくら分余ってるかって見れるってことだよね。ああそうだね、あのいくらついたのか見なかったけど、ああ2707、はあ、違うわ、使って1789残ってるね。ああ結構あるよ。
山田の1789っていうのは1円1ポイントだから1700円分残ってるだけで、すごいね。うん、なるほどね。これは確かに入会しないでポイントリーですって言ってたらもったいなかったね。そういうことだよ。なるほど、ね、ああ僕も一応物買ったわ。そういえばお、ね、何のこの番組的な面白みもないものをね僕は買いましたよ。でもあれだよね、ボブ手続きしてる間レンジはなんか買い物してたもんね。うん、まあ、正直あんま安くもなかったから微妙なんだけど、まあ、せっかく来たんでっつって、はい、MacBook の充電のやつを買いましたっつって、ね、これこんな感じで、ほらこれはさ、充電のやつっていうのは何なんだい。充電っていうか充電するやつだよ。充電器。そう、充電ケーブル付属じゃないんだ。付属してるけども、まあ持ち運び用に。あ、そういうことね。もう一個あるといいかなっつってね。なるほどね。うん、今持ってきてるケーブルがちょっと短いからさ。ああ、そういうことか。これ2メートルで長いから、もう一個用意しようかと。そうだね。うん、そういうことね。こんな感じですわ。まあここ電気屋でね、そういうあれを終えて、うん、これから我々は底根になってるであろう番組終了間近の仮面ライダービルド玩具を、そうだね、ちょっとドン・キホーテに見に行ってみようっつって、まあ今ここにも結構売ってたんだけどね。そうね、ただまああれどこでも売ってるやつだからね。ボトルとか見なかったけど、ボトルなかったよね。なかったと思うよ。ボトルチェーン、あのフィギュアは1個700円になってたよね。そう、微妙な、なんかファイヤーヘッジホッグとかの辺が売ってたよね。ニンニンコミックとか、でレンチマンが伊藤洋華堂でビルドドライバーがもう3000円になってるのは確認済みということで、うん、ドン・キホーテ行って2000円とかになってないもんかね。あ、微妙だね。ね。まだ番組終わってないからね。ああ。3000円ぐらいだと思うよ、多分同じ。あれだよね、仮面ライダー玩具って番組終了間近に一旦底値になった後、一気にプレミア価格化するもんね。そうだね。今、エグゼイドとかも安くないもんね。エグゼイドだってね、すでに。一回多分2、3000円になったけど、ドライバー。うん。今もう何万とかなってるよね。まあこの前見たな、4000とか5000だったね。箱なしで。あの、ルロツヤか。うん。ビルドドライ、もうなんかジオの年からさ、アイテム集めようかなっていうのちょっと薄々思ってんだよ。あの、不思議ないよでも。食玩とかガシャポンでさ、要はそのダブり込みを。なんていうか数が増えるのを楽しみたいなとかって。不思議ないよでも。死ぬよね。限定とかいっぱいあるよね。あ、でもあれでも集めるって全然そういうことじゃなくて、もうあの食玩とかガシャポンを駆使して同じの何十個も集まるとかそういうノリね。ああ、ロックシードならいい感じになるけどね。ね、メダルとかね。うん、今年のやつでかいからね。でかいよね、ジオのやつは。ロックシードぐらいあるらしいもんね。ああ、多分そんぐらいだと思う。あれでもさ、デラックス版があれ1個で1500円近いのはどうなんだろうっていうのはあるけど、でもニンニンジャーの手裏剣1500円ぐらいだったよ。あ、嘘、うん、あれで、あれで嘘でしょ。たっけえと思ったよ当時。え、逆に何そんなんだった、あれ。うん、あのだから青ニンジャー手裏剣とかが1個1500円ぐらいだったと思うよ、あれ。えぇ、ー、いらなくない。ああ青ニンジャー手裏剣そんぐらいしたと思うよ。はぁ、キニンジャー手裏剣とか。え、困るねそれ。あれ確か1500円ぐらいしたと思うけどね。え、なんでそんな高いんだあれ。わかんねえ。定価で調べてみよう。青忍者手裏剣定価。そもそも青忍者手裏剣が単品で売ってたんだが、単品で出てるやつ。当時の定価、アマゾンじゃ多分出てこないんだよ。どうだろうね、定価に斜線して値段変更になってないから。あ、そのパターンもあるから。載ってねえな、2500円で中古。え、そんな欲しいのかな。あ、バンダイのサイト見る。オープン価格とか書かれてそうだけど、うん、ガマガマ銃についてる青忍者手裏剣と同じものですって書いてある。ああ、じゃあ単品で買う必要ないんだね。そうなんだね。じゃあ逆にそのガマガマ銃から青忍者手裏剣の値段引いたらいくらになるのか気になる。ね、ガマガマ銃って、うん、記憶にないもんね。あ、嘘、僕記憶にあるよ。あ、そう。うん、全く記憶にないよ、ガマガマ銃。あの、なんか金色みたいなやつだよ。ああ、記憶にない、ね。嘘。ああ、でもな、ライドウォッチもそうだけど。あ、ほら、1512円だ。いらねえ。ガマガマ銃の定価見とくか。そうだよね。
ガマガマ銃3000ぐらいかな、じゃあ。でもじゃあ、銃の武器玩具と、あの手裏剣みたいな。あ、ガマガマ銃これか。ページ消えてる。ガマガマ銃定価いくらなんだろうな。多分3000だよね。だとしたら、銃と手裏剣一緒の値段ってやばいね。ああ。ガマガマ銃定価。2740円。え？じゃ手裏剣の方が。手裏剣の方が高いんだ。はあ。手裏剣集める気しなかったな。ねえ。なんだろうね、あのいらなさ加減が。先代のあれを集めるやつっていらないよね、大体。そうね。エンジンソウルは欲しいけど。そう、僕も今エンジンソウルだけ真っ先に浮かんだけど。あの、なんだっけ、秘伝ディスクもまあそんな欲しくなかったし。そうね。個性カードいらないし。うん。あ、レンチャーキー良かったけど。そうだね、レンチャーキーすごい良かった。あれフィギュアとして遊べるのが良かったね。ああ。あとあの、たくさんあっても、宝箱感ってるしね。そうそうそう。充電池。充電池もなかなか良かったな。あれ、音鳴らない中ではいい方だよね。あ、ね。邪魔にならないしね。値段も安かったしな。あ、エグゼルのガシャットとかさ、あの、手裏剣とか高いんだもんね。高いんだよね。1500円だからね。数集める値段じゃないよね。うん。アイコンも結構高かった気がするよ。あー、アイコンか。いや、それでガイアメモリーってよかったね。ああ、300円だから、ね。300円って音なんだよ。ああ。まあ、食玩が300円だけど。あガイアメモリーってバラで売ってなかったよ。売ってなかったね。ああ。おもちゃに付属しますだもんね。そう。種類もそんな多くないから。多くないのよかったね。そうだね。大津以降多すぎなんだよ。メダル、あ、メダルで一旦アイテム系は終わったなって思ったね。ああ、音ならねえし。単品だと何あれってなるでしょ。ああ。だってガイアメモリーと同じ値段でメダル1個しか買えないんだよ。そうだね。音も鳴らねえのが。ああ。中に電子部品が組み込まれてて、うん、ドライバーってかスキャナー通すと音鳴るけど、ああスキャナーありきだからね。指輪ひどかったね。あ、指輪な。指輪が一番ダメかな、あの5年ぐらいの中では。指輪ベルトに近づければ光るっていうギミックがあるんだけど、ああ逆にそれもベルトなきゃただの、物は手にはまんないでしょ、きっとあれ。無理にはまんの。あ、あれ君知ってる、あの大人向け組み替えパーツみたいなのがあって。そう、うん、大人向け組み替えパーツが出てたんだよ。そこまでしないよね。うん、シフトがいらねえし。マシな方だって気はするけどね。あの、ミニカーだし。一応本編で出てくるしね、あれちょっと。あ、一応感情表現してたよね。キバーラぐらい。キバーラぐらい、キバーラぐらいかな。キバーラもほら感情表現してたじゃん、動いて。でも喋ってたからね、キバーラ。あー、まあね、シフトが喋んないからさ、いくらあいつらがデコトラーとか言われてもさ。すごいね、僕も今デコトラ浮かんでたよ。デコトラしか記憶にないもん、名前は。今の君のデコトラーの言い方タカトラーでしょ。そう、そんな感じでした。さよなら。キムチ戦隊ベーコンじゃん。赤のベーコン、なるぞ。誰がもじゃもじゃもじゃだ。ということで。はい、そうですね。つって。行こう。まあ、なんもなかったです。ドンキを見て、ああ向かいの伊藤洋華堂も見て、ああしかも伊藤洋華堂もね、ゲーセン見て、おもちゃ見て、食玩見て、うん、で、すぐそこの目の前に見えるダイソーも見てきて、うん、結果何も買わなかったね。そうだね。ボムが300円ちょっとこう、マーベルの小銭で取れるかなっつってやったけど、うん、ちょっとやめようっつって。そうだね。そんなもんかな。うん。まあ何分で今日もう約4万の買い物してるからね。うん。なかなかのもんだよ。4万はなかなかだね。うん。まあこれで防衛基礎は良くなればなって。そうだね。まあ4万もね、出せばいいカメラだからね。ね。実際あれいいやつだからね。まあ気に使っててお墨付きだからね。そうだね。わざわざ10万ぐらいの一眼レフを買うんだったら、あれでいいよ。まあそういうことで、ね、ブログでやる分には。うん。ブログとか観光で使うなら別にあれでいいよ。YouTuber になるわけでもねえし、写真で食うわけでもないし。そうそうそう。その中ではまあ最良のやつだと思うよ。そうだよね。うん。実際でかいカメラとか買ってもさ、持ち運ぶの邪魔だからさ、使わなくなるんだよね。
しかもレンズ選んで設定いじってとかやってらね、あの、ね、今日の4万のやつはもうね充電さえすれば、そうそうそう、あとあのレンズ交換とかないから、オートモードにして、もうオートでいいから、別にでもいい画質で撮ればいいって、あのボブエキスポの画像さ、ああフィギュアとか撮るときにやけにボブが手に持ってるのを撮ってる率高いのって気づいた。そうだね、確かに。あれ置くとさピント合わないんだよ。ああなるほど、ああ、まあ背景がごちゃごちゃしてるからさ、ああスマートフォンのカメラがちょっと困惑してんだろうね、うん、あの手になんでじゃあ持てば合うのかっていうと、 あの手に持ってピント合うみたいな、実はこう離してんだよ、だいぶ背景から、ああだいぶ背景から離して背景映るように撮ってるから、なるほど、手前のものにピント合ってみたいになってるけど、うん、多分今日の4万のやつだったらもう置いて撮れるでしょうきっと。多分ね、撮れなかったらややショックだけど、まあしょうがない。まああの背景なかなかのもんだからね。ああ、地獄絵図みたいな感じ。地獄絵図、あの背景さどう思う？あの撮影ブースに戻すべきかどうかたまに考えるときあるけど。戻すとつまんないようなんだよ、ね、特徴なくなるよね画面が、うん、あれってさ、ああいうさ、なんかツイッターとかで上がってくる人のさ、うん、フィギュアの棚とか面白いじゃん。そうだね、うん、そういうことで、あの背景はじゃあ君はやっぱりいると思う派か。いるよ、ね、そっかそっかそっか。たまに背景に置いてるもの変わってると面白い。あ、たまに変えるね、うん、すんごいたまに人がいっぱいある時と違う時とかね。そうだね、割と変わってるね背景、うん、今だからこうなんだなって、ね、それも見てもらって、ね、あの量をさ、うん、維持していくのもなかなかだよ僕が売るからね、いらないおもちゃは。あ、 GI 上以外はいらなかったら基本的に売るだよ。でも本当にそうじゃないとさ、うん、あのスペース置き場がなくなるっていう恐怖。やばい。で、あのゾイドワイルド何個出るかよ、まず。そうね。ゾイドワイルド以外も買うじゃん、しかも。ゾイドワイルド、うん、そうだね。僕はゾイドワイルドか、GI 上サイズのやつしか買わないからさ。ああ。だから物量はあまり増えないんだよ、実は。いや、だってネットの人とかさ、ボブより買ってる人たくさんいるけどさ。いるね。ああいう人たちどうしてんだろうね、やっぱ売ってんのかな。売ってんじゃない？あの、ちゃんとしたライブやってるとか売ってんじゃないのかな。ああ、なるほどね。あるいは部屋借りてるかね。あり得るね。うん、コンテナとかなんか変えられるからね。かの置き換わり禁止も、ああやっぱこう物で溢れ返っちゃってとかってなったらしいもんね。うん、ヒカキンの部屋広いもんね。ね、広い上であれ多分別の部屋もあるんでしょ、多分なんか物置みたいな。あるだろうね。とあるよね。で、ま、なんか前なんかの動画で倉庫みたいな話してたからね。うん、そこまで売ったりしてないと思うんだよね。ああ。火加減的には。税金対策も含まれてるじゃん、あれ、きっと。なるほどね。うん。あれ、全部経費だもんね、多分。そうだね。うん。実際それでね、収入を得てるわけだから。ああ。経費でしょ、あれ、全部。すごいよね。ね、猫も経費だよ。ああ、そっか。うん。まあ、知らないけど、猫はどうか。ああ。うん。丸を。丸を。ヒカキンという最強の YouTuber の人が猫という最強のコンテンツを手に入れてしまったからね。最強でしょ、もう止められないでしょ、ね、ヒカキンの勝利で。ああ丸尾で、丸尾、ね、丸尾すごいよね。猫の何が強いかってさ、あの、なんていうのかな、本当にあのいらない意味じゃないし、うん、人の子にどうこうとかっていうのはないけど、どうしても子供、赤ちゃんとか出すと、ああ、そうだ、その子の権利がわからないのに、意思がわからないのに動画に出すなっていう勢力が湧いてくるから、うん、猫っていうのはその点ないからですよ、動物だからね。すごいよね、うん、しかも猫だからさ、何もしてなくていいんだもん。ああ、何もしてなくていいのは強いよ、やっぱ。なるほど。他のエビとかだったらさ、多分まあなんかしてないと面白くないだろう。ああ、映んねえし。猫もだってヒカキンがさ、膝の上にさ持ってりゃいいんだもん。なるほどね。うん、そりゃ強いよ。ああ、うん、すごいな。ね、セイキンは息子だか娘だかがね出てきて、ヒカキンは猫っていうその感じもまたさすがヒカキンだって。ああ、そこか。ヒカキンはもう YouTube をとことん突き進んでいくのかみたいな。ね。うん、なかなかのもんだよ、ヒカキン。ああ。
かつてこの家電フレンズの前のなんだっけ、ボブラジアールじゃねえや、落ち武者だ、はあ、落ち武者時代は僕は YouTuber に対してすごい批判的なこと言ってたけども、ああそうだったね、もう今全然見てるからね、はあ、うん、超面白いですって。そうだね、そもそも自分が YouTuber じゃないのかどうかと言われるとね、そうだね、 YouTuber だからねきっと、あこれ YouTube で配信してるし、そうだよね、これ YouTube の動画だよね、うん、あ思い出した、あのすごいたまたまね、はあ、この間の君がもう君の方から言ってたんだけど、はあ、この放送のあのタイトル形式変えると、ああ、あの要はその既存の作品の、そうそう、もう70とかになってくるとゴーディアンとダグラムとヤッターマンぐらいしかないから、でね、ボブ確かにね、そのタイトル形式やめた方がいいんじゃないかってことをずっと考えてたんだよね、本編に関わってないからね、そう大体が、あの割とタイトル分かりづらくなっちゃってんだよね、ああ、たまにさ、ボブは何が元ネタか分かんないでしょ、そう、ああ、つまりさ、あの誰が見てもそういうタイトル形式だって分からないのに、 そうそう、それに沿ってることによってこう分かりにくくなってるのちょっと損だなと、ああ、それは、まあ、ワンチャンこれまでの回も一斉に変えるのありだと思ってるぐらいだけどね、 あの結構さあれなんだよ、あの回見返そうみたいな、ああそうだよ、その時困るんだよ確かに、ああ、まあ、一応今サムネイルでさ多少書いてるからマシにはなってきてるけど、そうだね、あの僕もねよく陥るのが、八戸、あの7月パートの八戸に出発する回どれだか分かんなくなるんだよ、あの辺大量にあるからね、あ、数日でまとめて取りまくってるから、これまでのもね余裕あればこう見返しながらタイトル変更してってもいいんじゃないかって気がするよね、なんだっけ、なんかあれしかも別にアニメ特撮に限ってないからね、元ネタが何でもやってるからね、しかも自分が見てない番組まで含めて見ても分かんないんだよ、タイトルが何もそれだなったから、なるほどね、フレンズ決死のハイパワーは、ハイパワーだね、確かガッチャマンファイターのサブタイトルだった気がする、あ一応話数だけは同じにしてるはずだ ね、 確かにね、何かの第43話はこれみたいになってるはず、あ、まあでも今日のパートとかはもう全然関係ないと思うよ、なんかカメラで桃烈の巻みたいな、まあ RX100 の巻とか、あれガンダム新作出ますねの巻、ガンダム新作やんじゃん、NT ってやつ、そう、うん、絶対見ないけどね、あれ何、宇宙世紀もの、ユニコーンの続きだって、ああ無理じゃんもうユニコーンの戦いが終わってからも戦争は続いていたみたいな、なるほどね、まずユニコーンが興味ないもんね、今日俺そろそろね変えとこう、うん、しかも今前パトカー来たからさ、ああなんか僕パトカーからなんか隠した人みたいな動きになっちゃったよ、これ上向いてたけどさ、上向きときゃ上しか向かないよね、最悪映像後で差し替えればいいわけじゃん、あっていうかさ、うん、たまに見てて思うんだけど、この真っ暗にしたパートの時に、ああ、このカバンが映ってたりするやつ、そう真っ暗よりだったらさ、うん、なんかこう光でカバンがこう映ったりとかしてる映像あった方がいいような気するよね、ああ最低限ね、これもさ上今向いてる状態でなんかこう光かなんかだけ映ってたりとかすればさ、ああすごくいいと思う、天井と、ああ、ガンダムもさ、もうね、全くだね、僕の中でのガンダムはエイジで終わったよ、ボブはオルフェンズまでかな、まあ、新しいね、オルフェンズまで来て宇宙世紀興味ないね、もう無理だね、興味ないっていうかさ、もう多すぎて無理だもん、ね、ああ、うん、何個あるかって、ユニコーンビュークしないしな、ユニコーンな、まず初代ガンダムだけでも大変なんですよ、ああ、ゼータ1年あって、ダブルゼータ1年あって、 F91 あって、逆襲のシャアあって、逆襲のシャア無理だよ、ビクトリーあってだよ、ああ、で0080みたいなやつとか、あ、そうね、あの辺2個あって、あ、3個ぐらいあるで、しかも後々あれなんだっけ、ポリットじゃなくて、ああ08ね、うん、嵐の中で08好きだけどね、08の頃がさ、なんだ、08の頃って、08をボブとかが見てた頃がガンダムをこう一番愛してたな。ああ、小学、高学年くらいの。そう。前後で、ね。あの頃マジで楽しかったよ。僕もプラモいっぱい買ってたよ。ああ。ハイザックとか。懐かしいなぁ。ハイザックとか買ってたよ。
君と一緒にねハイグレードのあれ買いたいとか話した記憶あるけど、買ってたよ、目指すとか買ってたね、ギャンとかね、うん、ギャンとかばあちゃんちで作ったし、ね、ああギャン作ったわ、ギャン好きだからね、ああもう最近のガンダムのメガはさ、最近のとか言っちゃうけどももう全然なんかこうさ怪獣感がないよ、なるほど、それでもないか、でもエイジとかあったしね、そうだね、オルフェンズもまあ割と怪獣っぽい、ああそう言われるとみんな怪獣っぽい、だんだん戻ってきてるのかもしれない、そうだね、でもあの NT の目が全く興味わかないけどね、あ僕まだ何も見てないんだよ、ニューガンダムみたいなやつとかだったよ、なるほどね、色変えただけみたいな、ああように見えるやつ、えなんかさメインビジュアルのちっちゃい画像だけ目に入ってるけどさ、ああアムロいるかい、いないいない、気のせいか似てる人か、なんかジョジョみたいなポーズ撮ってたよみんな、あーあのなんか 3人ぐらいで立て並ぶのやつか、うん、ね、じゃあそんな感じでしたっつってね、そうだね、また会いましょうっつってここで映像は切れるんだよ。